3分でわかるブラックリストシーズン7。カタリーナ。タウンゼント司令が発令され、レッドはパリでリズの母親カタリーナ・ロストバと再会する。タウンゼント司令は私の死の宣告。誰が私を追ってる？何人？レッドを拷問にかけ真実を聞き出そうとするが、話せない。分かった、じゃあドムに聞く。カタリーナは自分の父であるドムの家を訪れるが、逃亡したレッドたちと銃撃戦になり、ドムが被弾してしまう。こんにちは、私はリズ。こっちはアグネス。リズの隣に引っ越し、娘のアグネスと親しくなったカタリーナは、リズの部屋からイリア・コズロフの情報を手に入れた。イリアの元を訪れたカタリーナ。カタリーナはイリアの過去の記憶から真実を引き出そうとする。3、2、1。ロシアンマフィアに KGB、アメリカ、娘の敵が金を集めて首に賞金をかけた。通達の名前がタウンゼント司令だ。お前から言ってくれ。カタリーナが生きていると孫娘のリズの命も危険にさらされると感じたドムは、孫娘リズを守るためイリアに頼んでカタリーナの殺害を企てる。しかし実際に亡くなったのはカタリーナの夫だった。カタリーナにとっては父ドムもイリアも自分を殺そうとした人物だったのだ。そしてリズにも正体を告げる。私は母親。ドムが孫の私を守るために娘を殺そうと。でも結果的に私の夫は死んだ。リズは次第にカタリーナに心を許していく。傷を癒し、人生をやり直して。一方、カタリーナを探すレッドは突然倒れてしまう。違う。どうしたの？何が起きたの？ダメ、ダメよ、寝てて。カタリーナと共に治療に向かうリズ。そこでカタリーナからサコウスキーアーカイブの話を聞く。私の命を救う真実。サコウスキーアーカイブが何か知ってる？もうやめて。私が盗んだとされてるけど、彼は私の無実も本当の犯人も知ってる。リズはカタリーナと組んでレッドが隠す秘密を解き明かす決心を固めた。お母さん、私覚悟ができた。果たしてレッドが握る秘密とは？